ノートが本物か偽物か。よっエイジ松田バカ野郎！松田！誰を撃ってる！ふざけるな！何だったんだ！君のお父さんは一体何のために！父さん八神宗一郎か。そうだ松田。ああいうクソ真面目でまっすぐな人間が損をするんだ。そんな世の中でいいのか。分かったらそこにいるそいつらを殺せ。父親を死に追いやってバカを見たで済ませるのか。すぐに勝負だ。